えほうどうもベベチャンネルでーす。はい、どうもお待たせしました。ですね、次回の予告でスケートボードの動画をね、上げようと思ったんですけど、ちょっとですね、リアルな話ですね、ですね、働いてるもので、今子供夏休みで、自由研究を終わらせなきゃいけないんで、ちょっと自由研究と、あとね、ちょっと家の掃除もね、しなきゃいけないんで、はい。なんでちょっと今日スケボー動画上げれないんで、代わりに今ちょっとね、焚き火とか、俺、キャンプ流行ってるじゃないですか。でもコロナでね、行けないような感じなんですけど、なんでコロナでね、キャンプも行けない人のために、焚き火の動画アップするんで、はい。そっちの方をね、2分半ってちょっと短いんですけど、ジュースとかね、ビールか飲み物をね、片手に癒されたらどうかなと思って。はい。なんで、今日はちょっとですね、早くね、これから掃除とね、自由研究を出して、ですね、編集しなきゃいけないんで、はい。なもんで、すいません。じゃあ、その焚き火の方の動画、はい、どうぞ。はい。私はね、私はもうね、掃除2点セットですね。これで行くんで、はい。言われるんで、じゃあ、お願いしますよ。はい。はい、キックフリップからの、ノーコンプライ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 